始まりました、お兄チャンネル。よいしょー、さあさあ、はい、ありがとうございます。さあということでね、今回も岩手競馬の予想でございますけれども、前回からね始まったんですよね、この岩手競馬を盛り上げようという企画なんですけれども、前回はルスハイ日高賞というね、重賞レースをねチャレンジさせていただいたわけなんですけれども、外れました。刺された。同じ日にね、4レースに、お兄チャンネルというね、レースもね、設けていただいたんですけど、それは刺せなかった。お兄チャンネルで刺せずに、ルスハイ日高賞では刺された。とにかく、どっちも共通してるのは負けたということです。悔しかったですね。まあ、予想したやつをね、まあ、動画あるんで、まあ、リンク貼っておきますんで、それ見ていただきたいんですけど、結構予想はいい線いってたんです。しかし、最後ね、3着に来た馬がね、買えなかったということなんですけれども、まあ、ボンボンショコラね、まあ、振り返ってみますと、やっぱりね、一番強かったですよね、競馬的にもね。スタートからもうスピードが違いましたね。人気馬に突かれてはいたものの、それでもね、そんなプレッシャーに負けずにしっかり押し切り勝ちしましたね。で、そんな中、レッドカードとミステリーベルンのこの伏兵2人たちがですね、2人っていうか女の子やから、女の方2名がですね、お互いやり合ってしまって、ミステリーベルンの方がちょっと力尽きたところを、最後、まあ、死んだふりしてた菊野奈々がちょいと刺してきたという形でね、やっぱ当てたかったですよね、一番最初からね。まあでもね、当てたらいいんです今回はね。まあ水沢競馬ね、初めてだったんで、もうある程度ちょっと使いました。やっぱりね、先行有利でしたね。で、先行有利で能力のある馬が先行してたら、やっぱそれが基本残るし、でそれを潰そうと思ってやり合ってたら、どっちかはバテてしまう。で、まあ、両方バテる可能性はあるでしょうけど、ということで、そういう時はなんかちょんと人気薄が突っ込んでくるかもしれへんなっていうようなね、流れが見えてきました。で、あの時からですね、もう馬券は外れるわ、財布からお金はなくなるわ、仕事もなくなって武将ひげやわ、で、挙句の果てにメバチコできるわって、もう最悪なんですよ、ずっと。まあ、ええことないんですけれども、ここでね、ゴールデンウィーク入りましたんで、月も変わりましたんで、クッとね、運気を切り替えて、気持ちも切り替えてやっていきたいと思います。今回はですね、5月の3日に行われます、水沢競馬場の10レースダイヤモンドカップでございます。綺麗な名前、タイトルついてますね。 AKT 秋田テレビ杯ダイヤモンドカップってね、秋田と岩手のコラボですよ。思い出しますね。あー、すみませんすみません。僕秋田にね、昔彼女がいたことありまして、秋田の彼女と9年間付き合ってたんですよね。遠距離恋愛です。秋田の彼女と遠距離恋愛9年間付き合って、その後ね、突如振られたんですけど、でその秋田の、その僕の彼女のお母さんの実家が岩手県で、岩手県の温泉にも一緒に行ったな、彼女と。なぜか妹も。すみません、ちょっと思い出しました。秋田と岩手のコラボでございますけども、ちょっと悲しい思い出ありますが、はい、気持ちここも切り替えてやっていきたいと思います。さあ、今回私の本命馬は9番のフレッチャビアンカです。まあ、このね、村上ジョッキーがですね、これ今多分ね、ひしひしと手綱から伝わるこの馬の強さっていうのを一番知ってるんじゃないかなと思います。僕たちは本当にレースしか見てないですからわからないですけども、とにかくね、私ももちろんこの岩手競馬をやるにあたってもうめちゃくちゃレース見ました。このね、馬のね、金2走見てほしいです。皆さん岩手競馬でね、検索して、まあいろいろ中央競馬のサイトからも動画見れますわ。奥州弥生賞、まあ距離はね 200m 短くて 1400m やったんですけれども、この馬ね、スタート水沢で走ってる時はね、そんな別にね、いいスタート切らなくて、ポジションはね、多少下げるんですけれども、その時は結構内目のね、ところで、ちょっとどうやって出そうかなとか思うポジションやったんですけど、でもそれで言いながら、前の馬がスピード上げようが、馬なりでついていって、みんながバテったところをスッと外に出して、そこからギア入れたら、ガーンって伸びてきたんですよ。もうね、みんなが必死こいてスピード上げていくところを馬なりで追走していける。この 1400m でのスピード、これすごかったですね。で、やっぱ騎手がね、気合つけてからの、反応の良さっていうのはすごいね。さすが3歳ならでは。で、前走、スプリングカップ、そこも一番人気で出てきまして、しかも距離がね、200m伸びましたよと。もともとね、1002とかも走ってたからスピードだけですかって思われたかもしれないですけど、なんのことあれ、ここもスタートあんまり良くなかったんですよ。ね、たら、前走よりも、実はポジションちょっと後ろなんですよね。せやけれども、ちょっと外に出してからまくり気味に進出しながら、もう前のメンバーを捉えたら、あとはもう突き放すだけ。
これは本当に強かった。この馬の走り勢いがここで止まるんかなっていうのがちょっと考えにくい。やっぱりね、こっからタイムも全然詰めていけると思うんですよね。それぐらいの余裕たっぷりなレースなので、ここはね僕本命ですね。さすがに金車佐野奇跡3区なんですけれども、結構ね金車佐野奇跡って馬格も大きく出したりとかすることあるんですけど、この馬自体はね430キロ台とそんなに、ダートバーにしたら小さい方なんですけどね。でもやっぱね母父シンボリクリステスということもありますし、やっぱパワーが内在されてるんでしょうね。そしてやっぱスピードですよね。これ多分バランスがめっちゃいいんちゃいますかね。強いと思うよ。さあそして気になるのはやっぱ8番のグランコージーなんです。僕が今見てるこの新聞では印分け合ってるから、ひょっとしたら1番人気かもしれへんし、ここはねフレッチャビアンカとね1、2番人気を譲ったり譲らんかったりの関係性やと思うんですけれども、まあ、正直ねグランコージーも強いですよ。感激賞ありましたね、2走前の感激賞もめちゃくちゃ逃げて強かったんですけど、やっぱその前のね南部駒賞は負けてるんですけれども、あれはね1番人気で出走して負けたんですが、なんかいつも通りの逃げじゃなかったですよね。最初逃げのかどうなのって言って押し出されたような感じの逃げで、で早めからちょっと飲み込まれてしまって、それでもね直線なんとか盛り返そうとするんですけど、途中でもやろちょっとやる気がなくなってしまって意気消沈したのか飲まれていった。あそこはね一番人気を裏切った形になりましたけれども、まあしょうがないレースだったんかなと思いました。であれがあるからこそ鈴木さんも上に乗ってて、あの経験があるからこそのもう同じ失敗したくないからの次のレースやったと思うんですよ。次のレースはちゃんと逃げて、でちょっと引きつける形で逃げるプレッシャーはかけられてたんですけど、早めね直線向く直前ぐらいからちょっとギア上げていって、直線に向いたらもうちょっと 1,2 馬身リードを保ってるみたいな、そっからは後追うだけ。やっぱりあのこの馬とこの鈴木ジョッキーの修正能力っていうのは垣間見えましたよね。で前走はねクラウンカップ、まあ、これはねあのやっぱ難関でしょ、川崎競馬場で行われまして、まあ、羽田杯のねこれトライアルやったと思うんですけど、ここはねいつも通りにはやっぱ逃げられなかったし、サス競馬になりましたけれども、最後までね一生懸命走ってましたし、ここはもう度外視でもいいんじゃないかなと思います。しかも僕思うんですけれど、前走負けた川崎も、そして前々走3走前に負けた南部駒賞も、これ左回りでしょ。実はこの馬左回りより右回りの方がいいんじゃないかなと思ってるんですよ。これレース見てほしいんですけど、2走前の感激賞の時もスタート切ってから花奪いに行く時も、もう馬右回りやって分かってるから、すっきやからもう こっち行って、もうスタート切ってからこう行ってますもん。顔が、体まだまっすぐ走ってるのに顔だけ行って、体追いついていってなかったもん。だからそれが多分右回り好きやねこの馬。クリスタッカーみたいにこういう感じで多分行くぐらいの右回り好き馬やから、ここはね水沢の再び右回りになっていい競馬すると思いますし、ひょっとしたら僕逃げると思います。前走は指してますけど、やっぱりここはねスピードが違うんで逃げると思います。でそこで隣の枠にいるフレッチャビアンカがしめしめなんですよね。パーンってねグランコージーがねスピードよく花切ってくれたら、スッとこの右に入っていけるから、もうゲート2つ分最初からあるみたいな感じやから、ここはねゆったりとこの出てしっかりとグランコージー見ていけると思うんですよ。でいつものように馬なりでグランコージーを捉えていって最後突き放すというような競馬になってくれればいっちゃ最高かなと思って、フレッチャビアンカです。でグランコージーも強いんですけど、ここは単穴までにしておきました。順番逆になったんですけど、僕の対抗は5番のサンエイキングダムです。マジェスティックウォリアサングですね。ここはね2走前、先ほどから何回も出てます感激賞グランコージーに負けました。しかしそっからね4ヶ月半休養して前走水沢で一番人気で帰ってきました。圧勝、強すぎ。しかも体重もしっかりね499キロでね増やしてきていい叩きしましたわ。これならば今のグランコージーにも並びかけれるん違うかなっていうぐらいの期待感を持たせるようなレースでしたよね。グランコージーが川崎で強いメンバーと戦いました。で戻ってきてどうなんかっていうところがね、まだね、しかもね逃げるんかな、ひょっとしたらちょっと構えるんかな、ちょっと分からへんとこもあるんで、でも能力は確かやから単眼にしといて、サンエイキングダムはもう対抗です。ここはフレッチャビアンカよりも前で競馬すると思います。フレッチャビアンカのあの足見てたら後ろからフレッチャビアンカを刺すことは厳しいと思うんで、早め動いていくでしょうね。グランコージーを捉えながら早め動いていくと思う。だからグランコージーは2頭見とかなあかんから厳しいよな。サンエイキングダムはいいレースすると思いますよ今回は。
ということなんで、本命が9番のフレッチャビアンカ、そして対抗が5番のサイエンキングダム、そして、ターンアナが8番のグランコージーということにさせていただきました。でですね、やっぱね、1頭ずつ見ていたね、レールガン、1番のレールガンもね、馬券には入れときたいと思います。スプリングカップもね、しっかりね、後ろから、刺してきて、最後は離されてはいるものの、しっかり3着に来たということで、レースには参加してなかったですけど、最初の方はね、最後だけ馬券内に来るっていうのはね、考えられるんで、しかもアイルハワーアナザーですからね、知的にも勢いがありますんで、ここのレールガンは馬券に入れておきたいと思いますね。2番の東レーブね、南郷和彦さん、ここちょっとやっぱスプリングカップ出てからもまた一層挟んでる、ちょっと使いすぎなんかなということで、他の馬もちょっと強いし、柳川牧場ということはね、すごくいいんですけれども、一回ちょっとここはお休みさせていただきたいですね、馬券的にはね。そして3番のナーリー、これは入れます。やっぱりね、再転休してきてね、水沢この間ね、久しぶりに走ったんですけど、まあ、2番人気ではなったんですけど、ちょっと戸惑いあったかな。敗因自体はね、あまりわからないんですけど、でもいつ構想してもいいかなというふうな馬かなと思って、ナーリーはね、一応入れておきます。ラブロックもね、意外と水沢でも走りきれてなかったなぁと、ほんでメンバー強化でここも厳しいに違うかなと思って、ちょっとすいません、馬券からは外させていただきました。で、6番の C3 プーター、これ入れます。あの欧州弥生賞ね、まあ、2着とね、あの時もね、穴開けましたけれども、でその折り返しで次のね、あやめ賞なんですけど、ここもね、そんな人気はしなかった、まあ人気よりは負けたんですけど、結構この馬ね、別にその人気関係ないんですよ。走る時は走るし、走らなかった時は走らへんしみたいなことで、走らないって来てますんで、次走る番なんで、まあ一応入れとこうかという感じでございます。で、7番の竜のチョッパー、これはね、入れとかなあかんね。これね、コメントも読ませてもらったらね、やっぱこの元々中央の馬で水沢初戦ということなんですけども、 JRA の時はね、3着1回4着3回ということで、やっぱり能力的にはね、高いですし、水沢では自慢できるこの成績だと思いますからね。それでもやっぱりね、フレッチャービアンカ、グランコージあたりが水沢で強いイメージっていうのがあるからね、まあ、そこにはちょっと見劣りするんでしょうけど、馬券には入れます。で、10番のマルケイヘイロですね。この馬もね、前走のように自分の競馬に徹したらね、やっぱりね、粘り強いですよね。もうあのフレッチャービアンカのね、あの威圧感でブワー行かれたら、普通もっとひるむで、うわーもう無理やろって言ってなるけど、しっかり2着でね、まとめてますんで、自分の競馬をね、もし、できるならば、この馬も怖いかなと思って馬券には、入れときます。そして11番の M1 リーフ、この馬もね、振るってないですよね。今ここで構想する材料がちょっと見当たらないというかね、なのでちょっと馬券からは外します。で、大外枠12番のハッピールーラー、この馬ね、中央いる時からもね、よく見てたし、馬券でも買ったことあるんですけど、意外でしたね。地方に行ったらもう一花咲かせるぐらいの感じでなるかなと思ったんですけど、そんなにやったんで、まあこのね、2ヶ月半の休養っていうのはね、いい方に出そうなんですけれど、ただでもこのメンバーではどうなんかなというところで、これもちょっと馬券には入れません。ということで、まとめさせていただきますと、本命馬が9番のフレッチャビアンカなんで、フレッチャビアンカ3連単フォーメーション1着固定で行かせていただきたいと思います。フレッチャビアンカ1着、そして2着のところに5番の僕の対抗ですね、サンエイキングダム、そしてタンアナの8番のグランコージを2着3着に入れます。これ折り返しですね。で、相手のところに1番のさっき言ったレールガン、3番のナーリー、そして5番のサンエイキングダム、6番のシーサンプーター、7番竜のチョッパー、8番グランコージ、10番マルケイヘイローですね。だから矢印あの両方いってるんで、2着3着折り返しですからね。これで24点か。はい、で、もっとね、やっぱちょっとグランコージがやっぱ強かったなっていうことも考えまして、まあそれよりフレッチャビアンカは強いと僕は思ってるんですけど、とにかく3連単フォーメーションで1着固定、9番フレッチャビアンカ、そして2着3着に8番だけのバージョン、そして、3投目も絞りました、5番のサンエイキングダム、6番のシーサンプーター、7番の竜のチョッパー、これでいかしてください。これは、6点ですかね。はい、なると思いますんで、私の AKT 秋田テレビ杯ダイヤモンドカップですね、ここ僕当てて、この秋田の彼女に振られた嫌な思い出をこのレースでいい思い出に変えてみせます。絶対当ててみせます。皆さん、もしよかったら丸のっかりはやめてください。参考程度でよろしくお願いいたします。岩手競馬、皆さん一度見てください。めちゃくちゃ面白いですから、かなり私も気合入ってまいりました。まずこのレースで初勝利、よろしくお願いします。どうぞ。